人間ゼロ計画のためっていうか試合になりそうだな。行きますよ、子さん。俺に指図するな。ハンナーますよ。ハンナー驚き者がちょっとしろ。その程度ですか。無駄な抵抗はもう終わりか。どうだな、私の戦いを見学した感想は。俺の時飛ばしは破れる。俺にやらせてくれ。いいだろう、やるしかないか。
お前生意気だぞ。俺は成長を続けたい。任務完了だ。悪くなかったぞ。今のおめえならこれくらいできるはずだ。
ほら遅れたぞ。もう一丁だ。いっぱい飛ばすぞ。行くぞ。捕らえた。ほらワクワクしてきたぞ。いっぱい飛ばすぞ。残像だ。いっぱい飛ばすぞ。中盤こくれ。いい修行になったかな。行かさないぞ。残像だ。残像だ。どうだ。どうだ。行かさないぞ。なぜだ。あいつらもうまく力を使えないはずなのに。なぜこの私が負けねばならんのだ。ほほほ、無様でしたね。フリーザか。あなたの戦いぶり、遠くから見物させていただきましたよ。まったく私との約束を無視して抜け駆けした挙句敗北するとは。それであいつと対峙してみてどうでしたか。お前に教える義理はない。ほほほほ、そうですか。実はですね、私の忠実な部下たちが面白い情報を仕入れてきたのですよ。お前の忠実な部下というのはあのおかしなポーズを取る連中のことか。まあそうです。義乳特戦隊と言います。欲しくはありませんか。私の部下が手に入れた情報、あなたの持つあいつの情報と情報交換というわけです。